厄介なのが現れたな。強いな。ファーストフローズリバイド。クーだ。風よ。目は覚めたか。セカンドフローズリバイド。爪がなかなかね。よっ爪が当たれ。よっなめる。いい打ち込みだ。これほどまだまさせる。受け取らずサードフローズリバイド。よっ爪がまだ倒れた。よっ爪がよくできました。ミン人が聞いてミンどうした。面倒なのと出くわしたな。試させてもらおう。ファーストフローズリバイド。よっやっ爪がいい打ち込み。目は覚めたか。セカンドフローズリバイド。ゲの出だな。ミン話にならない。ヤトミ厄介なのが現れたな。ファーストフローズリバイド。クーだ。
月輪まだまだこれしき月輪受け取らなかなか詰める連月輪セカンドクローズディバイド風よいい打ち込みじゃんいい打ち込みウィナー全起動武藤厄介なのが現れたな。参るファーストクローズディバイド受けよそれじゃダメだ。まだまだまだ倒した目は覚めた。セカンドクローズディバイド風よ詰めろ月輪ジャンクーガジャンケジャンピエンこっちだ詰めろゲームゲだな。みんな話にならない。ヤトの姫。ああ、それなら人違いだ。他を当たってくれ。